なんか、あー、ちょっと手挟むよ。あ、見つけた？あ、よかったね。はいはいはい。そこじゃないえ、何そよ。れ。大きいの持ってる。さっきはエビ玉あげたの。あー、夢中だな。なんか3つ買っても意味がない。ねえ、おいも。